everyone. Good evening. I do like interview now. What is favorite food? My favorite food is yakimo. What is favorite food? Mochi. Mochi! Mochi! What's his favorite food? I am favorite melon pan. Thank you! それではコーナーに行きたいと思います。桜井ミンの愉快で夫婦なショールーム。皆さんこんにちは、桜井ミンです。よろしくお願いします。はい、本日は第43回桜井ビーズの愉快で風なショールームをご覧いただきありがとうございます。ありがとうございます。あのちょっと前説いいですか？はい、どうぞ。いきなり英語でごめんなさいと思ったんですけど、あのこれはあのズームインさんの、うん、あのウィッキーさんのワンポイント英会話の真似をよく知ってたね。ほら笑ってくれてるよ。いや、マサさんが笑ってくれてる。だって僕一番年上の、僕もその世代じゃないから。僕もその世代じゃない、うん、だろうね。だろうね。だけどまあその前説をやるということで、なんか低いよね。なんかすごい背ちっちゃいな。低い本当に。ねえ、ね、隠そうと思ってたのにさ。いやもうね、ちょっとやりきれちゃったよね。そう、なるほどって来てる、ね、ちょっと。え、みんな知ってる世代、世代の方っていうか、それ見てた方って実際いらっしゃるんですかね。いるでしょ。本当？え、どんぐらい前なのそれ。分からない。あ、でもはーいって言ってたよ。はーい、見てた。嬉しい。マジ嬉しいよ。やったー。嬉しくはない。嬉しくはない。ちょっとちょうだいよ。やったーってことで、はい、ちょっと次の話題、私の台本じゃないですか。次のお話に行きたいと思います。桜井ビーズの紹介をしたいと思います。はい、桜井ビーズは私立恵比寿中学さんの妹分的存在として活動しているグループです。はいはい、はい、それでは一人ずつ自己紹介に行きたいと思います。じゃあまーちゃん。はい、大学生12歳、まーことせいちゃんです。よろしくお願いします。はい、はい、そらことあかねそらです。よろしくお願いします。じゃあ上。はい、中学2年生14歳のみっぴこと桜井美里です。よろしくお願いします。はい、高校1年生15歳のめっちこと川瀬美です。よろしくお願いします。イエーイ。はい、中学3年生14歳のリズこと村藤リズです。よろしくお願いします。イエーイ。バンバン。はい、高校3年生高校3年生今の僕の声だよ。高校3年生18歳の水葉こと水葉です。よろしくお願いします。イエーイ。これからちょっとまだ早いです。そうですね、今日は。ということで、はい、まずはこの番組の説明をしたいと思います。この番組はトークやいろんな企画を、はい、と通じてユーザーの皆さんと愉快で普段気分にさせるということを目的とした番組となっております。はい、今回ね、あの番組がハロウィン、あ、ハロウィン、ハロウィン番組の教室が、あのなんていうの、ハロウィン試合になりました。結構気が早いですね。ね、だって文句ですか。違う違う違う、だから、まあ、気持ちはもうハロウィン。気が早いですねとか言う。ね、だから、あ、まず、あ、なんか出てくるよ。何？なんで？何です？なんで？久しぶりです。気が早いの。あ、じゃあ、だってさ、違うじゃん。早すぎるとさ、わかる？なんかさ、本番がいつみたいにならない？早すぎるとさ、あの、この部分をやつ知らない方はですね、いるよね、多分。これ前、あの、桜井ビーズ、大人、顔負けのユーモアを目指してっていうことになってたんですけど、はい、あの、そのやつが、かっこよくアイドルになるということがなくなって、ブブーってやつなくなったんですけど、あの、子供のユーモアが出てしまった時に、ブブーって鳴らして、こう、罰ゲームを食らうっていうやつなんですけど、食らう。食らう。まあそうですね。なんでしょう。まあ、なくなった言葉が子供っぽかったんですかね。生テレで鍛えてるナマズレで鍛えてるものもあって、なんだろう、ちょ、あれがいい。何、なんか、リクエストあるんですか。あやめと、あの、みずはのなんか、ふぐさん。いや、待って、私は関係ないでしょ。アナゴさんとね、ふぐさんじゃないし、しかも。じゃあ、そうじゃあ、ふぐたくんやってね。あ、じゃあ、ふぐたくん。はい。ふぐたくん、今夜いっぱい飲みに行かないかい。ふぐたくん、今夜いっぱい飲みに行かないかい。ふぐたくん、今夜いっぱい飲みに行かないかい。ふぐたくん、終わんないよ、もう。あれ大好き、あれ大好き、あれが大好き。なんか水葉がさ、ふぐたくんをやってくれるのか。違う、僕ふぐたくんやったことない。あ、あった、ありました。失礼いたしました。てか、なんか私も巻き添え食らったんですけど。すいません。なんで。はい、いいじゃん、いいじゃん。
まあ上手だった今日ちょっと確かに本当に自分で見ちゃう一回目ちょっと上手だったありがとうございます。じゃあひげ剃ってみようかだってひげ剃ってみようどういうこと待ってでも爽快おおじゃあこれ見てる人だけど見てないんじゃん見てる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 本当に生テレさんの話題やめてください。なんかショールーム始めたの始めたの MC と勘違いしてるし作家さんなのに自分で初めて自分で恐怖の秘訣本当にね、はい、そう恐怖のそうです小林健太先生、はい、本日は私は金沙羅が進行を務めますのでよろしくお願いします。イエーイ頑張りたまえ。ということで、現在のランキングトップ5に移りたいと思います。はい、はい、5その、早速、はい、上段からそうなんですよね、はい、パワーをくださいました。パワーありがとうございます。サッサさん、ありがとうございます。ありがとうございます。お、すごいすごい。じゃあ、行くぞ、はい、行くぞ。おー、第5位、ラングロソール。ありがとうございます。イエーイ。第4位、ハッセカッコハッセッセソール。ありがとう。イエーイ。第3位、エビナゴさん。イエーイ。ありがとう。第2位、猫のサーサー。ありがとうございます。第1位、失礼ごめんよ、ちょこいとつってふっふっ、あっ、あっ、サッサさん。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、たくさんの方に桜エビーズとかの番組をしてもらうためにも Twitter やってる方はどんどん拡散してくださいね。よろしくお願いします。すごいね。ってことで、はい、今日も愉快にやっていきましょう。やったー、イエーイ。はい、じゃあ行きます。まずはじめにこちらのコーナー、イエイ、愉快でふな最近の出来事。はい、ってことでこちらのコーナーでは愉快でふに最近の出来事を話していきたいと思います。はい、はい、はい、行きましょう。はい、携帯は今の誰も気づいてないから誰もなんもないよね。じゃあグループのことはないので、あ、でも、あ、そうですね、まあ、最後、はい、後半に行きましょう、はい、最後にしましょう。てことで、やりたい人、はい、はい、じゃあ、はい、はい、嘘でしょ何今の、まさに今の、まさに今の、自分で行こうかなってちょっと心がある。そうね、そうね。はい、じゃあ私行きます。はい、私、犬を飼ってるんで、小さんからワンちゃん飼ってて、トイプードルの、犬なんですけど、はい、リブレって言います。そのリブレとこの間家にいたんですよ、うん、そしたら リブレがいきなり遠吠えをし始めたんですよ。で何かなって思ってたら、家の近くを救急車がね通ったんですよ、うんうんうん、でその音に反応してて、なんで犬って救急車とかの音聞こえたら反応するんだろうなって思って調べたんです、うん、犬サイレン遠吠えみたいなそしたらなんか犬の救急車のサイレンが、うん、狼のなんか周波数と似てるから反応するみたいな、察しちゃうんだね。そう、それで1人が1匹が吠えると、周りにいる犬とかも吠えるみたいな、集団で感染するみたいな、うんうん、感染的な感じで書いてあって、うん、私真似したんですよ、サイレン。かわいそう、なんかそれで、うん、アプリとか使っても流したら反応したんで、みんな犬に会った時はサイレンの真似をしないであげてください、と覚えしちゃうので。そうね、反応しちゃうからね。そう、うちもねやってた。えだからうち自分の愛犬ちゃんに、うん、愛犬ちゃん高い声を出したら、うん、なんかとか、それをずっとやってると、うん、本当に泣くの。でもなんかリコーダーとかさ、結構反応してさ、めっちゃ使ってくるんだよ。本当なんだね、そういうの。だから練習できない。一緒に歌ってくれてるのかなって思う人もいるし、多分。確かに思うよね、それはね。うん、思う思う。すごいね、今って。ね。すごい。素晴らしいよ。でもさっきなんかね、何色って来てたよ、ワンちゃん。何色？レッド。レッド？赤？染めた？違う、赤のトイプードル。違うんだよ、なんかレッドっていう色なんだけど、一応色的には濃い茶色みたいな。なるほどね。アプリコットは薄い茶色なんだけど、うん、アプリコット、そう、レッドはちょっと濃い茶色なんですよ。かわいい。そうなんだ、なんかすごい勉強になった、ちょっと、うんうん、そう、またなんかあったら載せます。ツイッターじゃない、なんだっけ、ブログです。そう、ブログ、はい、ブログに載せます。はい、じゃあ次行きましょう。やりたい人、じゃあリジュー。はい、私の最近の出来事は9月2日
2日にあの横浜ベイホールで桜井ビーズのワンマンライブをしたじゃないですか、うん、はいはい、その時にそのタリラリラって曲で、はい、タリラリラって曲の最後でなんか銀テープみたいなのを投げるってことになって、うん、そう、ね、僕らの、ね、やりたいってね、そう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 、それでそのなんていうの、銀テみたいな、銀テープみたいな仕組みはなんか紙の塊の中にその銀テープみたいなのが入ってて、うん、その塊は持ってんだけど、こうやってポンって投げたらパーって、うん、あ、落としちゃった、パーって出るっていう仕組みになってて、うん、それでなんか投げたらさ、その一回その回収して、うん、そのもう一回なんか MC とかでこういうの投げたよって言って、うん、そのもう一回2回目投げることになってたじゃないですか、うん、でそれでその回収するときに、うん、みんなはなんか普通にねこうやって、うん、回収ね、うん、してたじゃないですか、してたんだけど、なんか私はなんかその回収の仕方を間違えて、うん、腕にぐるぐる巻きにつけて、うん、それでね、まあ、回収したのはね、うん、いいんだけどね、うん、その私が思ったのは、うん、そのぐるぐる巻きにしたのをふってスッて簡単に取れるんだと思ったんですよ、うん、だけどじゃあ取ろうかなって取ろうとしたら、うん、もう固く絡まって、もう汗もあったし、ね、汗もね、わかる、取れなくなっちゃって、全然取れなくて、やばい取れない取れないどうしようってその焦ってたら、うん、空がね一緒に取ってくれて、取ってくれて、まあ、よかったっていう、取れたらよかった ね、とりあえず取れて、本当にそう、もう勘違いしたお話です、私の。なるほど、はい、楽しかったね、あれね、楽しかった、初めてやったけど、ね、あれさ、なんか、うん、本当はなんか一回自分の手につけて投げて、うん、で回収するみたいなやつだったんだけど、うん、2部であのそれやんないで遠くまで投げちゃったんで、そう、最初にもうね投げちゃったよね、ね、ね、思った、ちょっと何怒られた、ミッピーが投げたやつめっちゃ顔にかかっただって、でもそう、前の方にいてくださった方がこうあのね、ちょっと多分テープがお金かかっちゃったりとかしちゃったんですけど、ですね、すいませんね、すいませんでした、え、あの良き思い出だよ、あ、ほら次のワンマンでは何があるのかな、わーで楽しみにしててね、おー、おー、まあ気になる方はこっちだね、こっち、え、私のそのぐるぐる巻き現場を見た方っていますか、うん、あれ可愛かった、私見てなかった、え、見てなかった、でも僕は見たと思う、本当なんか前から時期覚えてない見た覚えてない、あ、見たよ、見た、覚えてる、あ、覚えてる見た、あ、意外と皆さんいっぱい見てる、ね、結構その勘違いしてすぐに撮れると思って、うんうんうん、そうだからめっちゃ見たらって本当にあ、結構いた、ね、よかった、今恥ずかしいまあね、今度やるときはね、うん、こうやって巻いちゃダメだっつ、こうやって勉強になった、勉強になりましたね、こうやってやるの分からないですね、そうだね、やればよかったはい、じゃあ次やりたい人、はーい、まーちゃん、はい、あの私と最近あの運動会があったんですけど、うん、なんか去年と一昨年は勝てたんですよ、うん、おーおー、すごい、2年連続そう、2年連続勝てたんですよ、で、私は今年主役組だったんです、あ、そう、で、だから今年もワンちゃん勝てるじゃないかな、ワンちゃん勝てる、あ、結構ワンちゃん的にはワンちゃん勝てる、いけるんじゃねみたいな、ワンちゃんいけそうだった、ワンちゃんいけるよね、ワンちゃんいけるよ、ワンちゃんね、で、なんか、まあ、競技をやったんですけど、うんうんうん、で最後優勝とかを決めるときに、うん、100の位が数でうんうん、うん、白組が負けちゃったんですよ、負けちゃったの、そう、負けちゃった、ワンチャンいけると思ってたのか、ワンチャンダメだった、そう、ワンチャンダメだったんです、うん、でもワンちゃん私が徒競走、うん、100m 走で1を勝てたからいいやっていう話です、確かにもうOKみたいなね、もう自分が言うけどOKみたいな、全体では負けたけどワンちゃん1だったからOKみたいな、1取れたからね、でも分かる、その気持ちはなんかね、なんか達成感あるしね、1位ボソってボソって聞こえたんだけど、私5位だった誰も聞いてないわ、悲しい、ちょっと悲しい、そう、え、ちなみに何位だったか覚えてるね、佐藤、え、うち2人抜かされたとか、何位だろ、何位なの、悲しいなってないから全員リレーだったからね、はい、あー、そういうことなのか、足速いの誰ですか、トラだね、イエーイ、うん、私陸上、でもなんか水波も速そうな感じする、昔ね、昔ね、今見たはそうそう、でもなんかちゃうね、聞いてたことない、あのでもこれすっごいいい情報、いい情報、僕小学生の時6年間全部持久走1位だから、聞いたこれはやばい、うち18位だった、何すごい微妙、どういうリアクションしてるか分かんない、微妙だよね、そう
なんか600人中ずっと1位で、あ、じゃあそれは男の子も含んで300人中ぐらいか。みんなの最高タイムは何秒ですか？50m 走。 50m 走。私、あ、ね、聞いて聞いて、うちのパパはね、うん、6秒台だった。確かに。やばー、 50m。 さすがパパじゃん。いやいや、今サッカーやってるんで。空は？空は何？8秒台普通、うん、でも女の子はそんくらいだよね。小5の時ね8秒台だけど、うん、中学になって9秒台になっちゃった。私も9秒台だよ。え、大丈夫だ、10秒台だから。あ、明日には従いね。でも 6.0？ えぇ、ー、早い。え、ちょっと走ってほしい。走ってほしい。走ってめっちゃ面白いんだけど。 100m いくつだったかな。 100m が 9.8 かな。え、待って、めっちゃ早い。え、それってあれ、うん、あのケンブリッジさんだから。やばいよ、 100m 9秒8だよ。やばいよ、絶対やばい。それはやばい。 10.1 の方がいるから。あ、大丈夫。私より遅い。私の最高 8.5。 そう、 8.5。 あ、でも、うん、最高最高。 0.1 ぐらい遅いやん。勝ちだな。世界記録ね、本当だよ。 100m 9.8 だったら世界記録だよ。ケンブリッジ出ちゃいなよ、出ちゃいなよ。どなただっけ、ちょっとすみません、名前が出てこないんですけど、カッセッセさん。カッセッセさん、うん、ボルトボルトぐらいかな。ほんとだよね、すごい。すごい。あ、でも 50m は6秒台出てたな。すごいな。すごい早い、羨ましい、ね、な。じゃあ次に行きましょう。はい、はい、やりたい人。はい、あやね。はい、ポンちゃん。いい音。はい、あのですね、うん、あの私たち、あの10月の14日にワンマンライブをするんですけども、はい、そうなんです。そのセットリストが決まりまして、あ、で、その曲つなぎのやつを先生が言ってくださって、うん、教えてくださって作ったんですね、うん、曲つなぎ、うん、その時にある曲のある場所で移動するんですけど、うん、そこをまずカウントでこうやってやった時に、うんうんうん、ミッピがなんか構想ら辺で間違えたんですよ。あら、あら、早く早く、そう、早く行っちゃって、その時、いや、それ違うでしょって言ったの、私が。そう、いや、違うよみたいなこと言って、うん、で、まあ次そこは直して、うん、曲中でやってみようってなった時に、うん、音がかかって、で、その移動のタイミングの前に、うん、私がミッピと同じところで間違えちゃって、言ったのに。そうなの。それでその時にミッピに、いや、そこ違うよって、なんか私の真似して指摘されて、司会され、司会しました。そう、それでもう二人で爆笑しながら移動したっていう話。本番は間違えないでください、はい、間違えないんですけど、本番ね、頑張ります。本番ね、どこで間違えたか、間違えたるかな。そう、なんか気になる方は確かにこちらの、こちらで、10月14日渋谷デュオミュージックエクスチェンジさんで、はい、ワンマンライブするので一部二部あります。ぜひ来てください。待ってます。そんなところで1000人超えました。嬉しい。ぜひぜひ、まだまだあるんでコーナーも、はい、見ててください。次、はい、ありがとう。みさと。はい、私この前よくコンビニ入るんですよ、はい、レッスンの昼食とか買いに、うん、で、はい、入るとき自動ドアあるじゃないですか、うんうんうん、でその時普通に開くじゃないですか、はい、人間だから。で入っていって、はい、もう買ってレジしてまた出るときに、うん、なんかうちの前に人がいて、うん、先に出て、でちょうど閉まるときにうちも出ようと思って、うん、普通開くじゃないですか、開くね、けど閉まっちゃって自動ドアなのに、本当に、本当に、そう、ここの、そう閉まっちゃって、うん、で、ドアの向こう側に女子高生の方たちが、うんうんうん、10人くらいかな、いて、そんなに、やばい、集団で、そんなにいんの集団で、ね、で、なんか、あ、やばい、超見てるって思って恥ずかしいって思って、うん、一歩下がって、もう一回やったら開いたんですよ。で、出てきた時、その女子高生さんたちがいるからすんごい恥ずかしい思いしながら歩いてました。人間じゃないとか。そうそうそう、すごい、認めんの早い。嘘でしょ。認めるの早い。みさとさ、それやってみない、うん、一回ここでやる、うん、あ、そうだね、実際どんな感じ、ね、じゃあ女子高生、現役女子高生ちょっと2人やろうか。じゃあ10人ぐらい設定だね、うん、じゃあそらら辺がちょっとドアっていうことでね。 OKOKOK、はい、でマジで行くよ。手上げパリピだね。手上げ。今日どうする、これから。とりあえずえ、うん、やばくない、え、やばくない、え、何あの子開いてないの、やばくない、やば、 え、人間マジ、いや、ワンちゃん人間じゃないだろ。とりあえず唐揚げ一本どう JK 感出てた、出てた、出たよ。でも本当に恥ずかしかったね。からわり
り JK とかちょっと分かちょっと思っちゃった、私も田舎っぽい、田舎っぽい。でも私こっちは唐揚げなんか買ってませんでした多分。いや分かんない、みっぴがいなくなったそうだよ、そう。でもみっぴそうね、今本当にここでピュッてなった、そう本当に。いや多分自動ドアさんがあこの子は大丈夫っつって死んだどういうこと、どういうこと、なんかまだコンビニ痛そうだなって、コンビニ痛そうだなって閉めちゃった、どういうことだ JK のイメージがあったのかじゃあ次に最後行きましょうか。はい、あ、じゃあみずはどうぞ。はいはい、ナイス。では僕、おダダン、さっきあっちが編にですね、私みずは千里山女子高校江口セーラさん役で出演することが決定しました。イエーイ、やっと言えた、やっと言えた、もうやっと言えました、もうずっと言いたくて、ずっと言いたくて、おめでとうございます。ありがとうございます、ありがとうございます、おめー、ありがとうございます、ありがとうございます、本当に。はい、こちら2017年12月にドラマで、18年1月に映画が公開されるんですけど、まあセイラちゃんがどこでどんな活躍を見せてくれるのか、皆さん交互期待ということで楽しみだね。はい、ちゃんとマージャンもね練習したので、はい、見どころなんでよろしく頑張ってください。はい、頑張れ。もう一個いいですか。はい、すいませんね、何度も全然嬉しい。はい、10月14日の夜10時スタート、日本テレビ先に生まれただけの僕というドラマのですね、今週の先僕動画っていう動画を出してる宣伝、ドラマの宣伝動画を出していただいてて、それでリツイート数を競っているので、ツイッターやっててまだリツイートしてないよって方、ぜひリツイートよろしくお願いします。イエーイ、いっぱいしよう、ね、はい、してください。まあ1位になったらなんかいいことがあるかもしれない、楽しみだね、なので宣伝しよう、はい、よろしくお願いします。はい、したよって、あ、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます、すいません、どっちも見たい、早く、あ、ほんとすいません、ね、最近みんなで見に行ったらみずはのブログにコメントして見に行ったよって感想をね、私もコメントしよう、あ、私もしますよ普通に連絡ちょうだいよ普通に連絡ちょうだい、確かに確かに、はい、ではい、ありがとうございます、よろしくお願いします、はい、はい、ってことで以上、ゆかりふな最近の出来事でした。イエーイ、ごめんね、デジかぶっちゃった、ごめんよ。え、何が、あ、いやいやいや、全然はい、ってことで何今の、何の何の、はい、ってことで次のコーナーに行きたいと思います。本題ですよ、いきますよ、はい、次回ですな、台本作りイエーイ、ちょっと今、はい、台本のコーリー混ざった、混ざった、混ざった、はい、ルールは簡単です。はい、後ろのホワイトボードあるんですけど、はい、普通に今から番組終了までの台本を書いていき、それ通りに番組を進行しようっていうコーナーでございます。初めてですね、このね、例えば、その時間に何をするかはユーザーさんのコメントを参考に決めていきます。例えば19時30分みずはがモノマネを披露するとか、19時32分モアちゃんがキレるとか、その2分おきぐらいかなに、メンバーとか誰かが何かするというかを決めていきます。はい、じゃあもうかっけーさんがですね、台本を作るの面倒になったそうなので自分でやれていうことあるんですけど、もうね、何でもいけるんですけど、聞いて、さっきね、ちょっとホワイトボード準備するね、うん、さっきね、楽屋でね、かっけーさんのお誕生日を祝ってあげたんだよ。先週お誕生日だったみたいで、祝ったのに、みんなね、みんな一人ずつお手紙書いてきたね、みさととかね、チェキとかも取ってきてね、あげたのね、なのに台本、なのに台本作るの面倒くさくなっちゃったって、もっと頑張ろう、じゃあもっと頑張って、かわいい子たちと、かわいい便箋に盛れたのに、ね、はい、じゃあもう書いていきたいと思うので、はい、皆さんコメントお願いします。おあ、何分から始めましょうかね。26分、かっくえさん、かっくえさん、お誕生日おめでとうございます、だって来てます、コメントで、コメントでおめでとうございます。何分からっ、26分です。19時、はい、19時26分、じゃあ19時28分、28分、みずはがモノマネ披露、あ、26分、メッチが一発ギャグ、6分、メッチが一発ギャグ、8分、水原さんがモノマネ披露、めっちゃ早い、すごいすごい、あ、なるほど、何がいいかな、今どこまで行ったの、あ、皆さん何分って書かなくてもいいかもしれません、はい、やってほしいことだけドーン言うて、んードーン、ドーン、なんか選んじゃって、選んじゃって、なんだ、ね、なんだ、何分までこれ、あ、リジュとモアちゃんの人格が入れ替わる、あ、面白そう、面白そう、なになになに、リジュとモアちゃんの人格が、だからリジュとモアちゃんが入れ替わっちゃう、あ、いいね、オッケーオッケーオッケー、あ、ソラちゃん、マロンちゃん、あ、マロンちゃんっていうのは、そう、
あの昔そのライブで披露した空のキャラがあるんですけど、それ、うん、いいじゃない、それもね。そらちゃん筋トレとかある？あ、そらちゃん筋トレ、ミッピ筋トレ。さすがに、筋トレできない。ミッピ筋トレ34分だ。ミッハがキャピキャピキャ、なんでもいいよ。え、なに、誰、あとミッチ、ミッハがキャピキャピキャラになる。あと、あと1分で始まります。あと1分で、ね、何がした？2分でさ、こんな1個とかじゃないよね、多分。いや、2分で1個、いける。いけます。え、時間持つ？あと私ゲッツしかやんないんだよ。あ、ミッピ、ゲッツ、あ、やるんじゃない？いろいろ私ゲッツするの。ミッピがお姉になるって。ミッピがお姉になる。ミッピがお姉になる。あ、リジがお姉だよ。リジがぶりっこになる。モアちゃん JK になる。面白そう。水葉なんかある。かっこゆさん番組に顔出し。あ、いいね。あとはついに公開。みんなで方言トーク。あ、私方言わかんねえよ。方言、あと10代。神奈川県方言。水葉小学生になる。何？大阪で声全然さ書けないんだけど。小学生。番組終了とかこれ。他の違う質問とく。あと何がいい？何がいい？あ、これ、あ、はい、26分になりました。ゲッツやります。まだって。いや、思ったんだけどさ、これさ、2分ごとにこうじゃなくてさ、ってことでしょ？だから過去さ、過去さ、過去さ。いいの？いいんじゃない？ちょっとなんか違うわ。メッティ突然のソロコン。いいね、これ何ですか？26分になりました。じゃあソロコン入れといて。さあ皆さん、ショールームご覧いただいて本当にありがとうございます。ありがとうございます。まあ今日もね、楽しくやっていきたいと思うんですけど、はい、ゲッツ。はぁ、あ、何か見えた、ね、何か見えましたね。もう一回見たいな。あれ、ゲッツ。終わりですか？終わりですか？皆さんどう？あ、懐かしい。懐かしい。懐かしい。本家みたいになっちゃってる。ゲッツ、あ、可愛い、おもろー。よっか、おもろー。いいですね。ほうほうほう、いろいろ意見が来ますね。いろいろ意見が来ますよ。38分40分、みんなでやるやつ。あ、なるほど。じゃあみんなでやれる。パーティーしよう、パーティーしよう。みんなでやれるやつあったらコメントお願いします。みんなでできるやつ。何がいいですかね。みんなでやるってなかなかないよね。あ、唐突。共同作業しようぜ。唐突なカラオケタイムとか。え、楽しそう、やりたい。山手線ゲーム、ヤクザコント。え、ね、牛タンゲームしようよ。牛タンゲーム。やった今やね。あ、男の子になる。え、男の子になるもん。面白そう、面白そう。え、いいよ。みんな男の子になる。一斉に。え、いいじゃん。男の子同士で喋る。全員花子さん。全員花子さん。やばいやばい。突如、やりたい、これやりたい。突然喧嘩が始まる。これやりたい。何分かに突然喧嘩が始まる。え、ちょっと怖い。私こういうの好きなんだけど。ちょっとこの方怖い。怖いやだ。え、楽しそうじゃん。いいね、今のところみんな男の子になる。いきなり喧嘩が始まっちゃう。途中で見た人、な、え、ごめん。中はさ、一分で渡しちゃった。いいよ、全然。38?19時。38。何？牛タンゲーム？と喧嘩じゃなくて男の子？男の子になる。なんだ？わかんない。あつ森。みんなミッピー。あつ森。本当にね、今日はみんなショールームありがとうございます。本当にありがとう、中森明菜です。今日なんか企画やってるみたいなんで、みんな楽しんでいきましょう。はあ、いい感じで、ね、今日もね、あの中森明菜のオールナイトニッポンを聞いてくれて本当にありがとう。みんなで今日も楽しんでいこうね。ありがとう。さあ、みんなどんな感じなんだろう。あ、すごくいいですね。決まってない。待って、ちょっともうゲーム進めないとやばいんだけど。マジか。やばすぎる。ゲーム進めない。それあと何回？筋トレ何回やと？わかんない。JK どうしたの？JK来たから。めっちゃ決まってるじゃん。本当？え、モアも決まってるよ。全然決まってない。いやいや、本当可愛い。やばい。世界一。やばい。もっと押さないと。とりあえずタピオカ飲もう。タピオカ。もっと押さないとやべえな。ちょっとあのゲームがさ、リジ君大丈夫？大丈夫。本当に今頑張ってほしい。頑張るよ。出番ないんだけど。頑張って全然ないよ。全然出番がない。あと5分後に出る。あとゲームからないんだから。リジ君勝ったの。あとリジ君。まあまあ、俺はやればできる。盛り上げられるから。知ってるよ。やればできる。え、まあリジのこと好きなの？え、やっぱり。私のやめて。私のよ。いや、私の。え？
どっちなの？どっち？やめて！やめろ！やめ俺のものだからな。お前らは。やだー！この通りでいいの？いやー！みんな嫉妬しちゃう。やだー！早く次の時間にならないかしら。29分は何かしら？はい。座りましょう。はい。そうですね。じゃあ、あ、そうだね。じゃあ、今度。そういうことか。うん。ベルが何だろう。フリートークの中でってことね。なるほど。テンパっちゃったよ、すごい。すいませんね、ほら、なんだこれ。しんどい。本当だよ。こっちはしんどい。今何してるか分かんない。あ、じゃあ、こっから、ちゃんと行きますね。吹き罠子みたいな。お、7時半になりました。はい、はい、はい、はい。7時半になった。さあ、じゃあ、歩こう、歩こう、私は元気。リズムを入れ替える。歩くの大好き。体育祭。どんどん行こう。体育祭、私、どこへ？坂道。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 リジュ、え、リジュそんなにバカだったっけ？バカ？え、リジュやばくない？結構リジュちゃん、あの勉強した方がいいですよ。ちょっと自習してくる。待ってください。もうどうした？もうどうした？待って、もうリジュ、私たち入れ替わってる。うわー、全然全然か、もう不安気。あ、31分です。ね、ちょっと前が悪いんだろ、ね、そうやってさ、すぐさま本番中だ。もう本当についてやめて。帰ろう。何で写真撮ってるの？ねえねえねえ、ごめん。何？帰る。本番中帰るよ、もう本当に。じゃあ、ソラ！ねえ、ソラ行かないの？ねえ、ソラ頑張ってるの？もう。ねえ、ソラか！ソラ、ソラ、マジ。そうやっていつもさ、輪を乱すじゃん。いや、私は。いや、それで何がついしてんの？泣くんだ。うるさいな。何がついしてんの？写真撮って何喋ってんの、さっきから自分で似合って何言ってたじゃん。泣いてるし。なんで泣いてんの？出てけよ、もう早く。もうやってらんないよ。そんなんで泣いちゃダメなの？仕事バカにしてるの？生放送中だよ。プロって分かってる？ねえ、プロだよ。ねえ、ちゃんと見てないの？ねえ、仕事じゃないのか。泣いてるし。こういう時に写真撮ってはないと思うよ。喋りすぎだから。はい、静かにしてくれる。本当。あ、続いて32分です。32分どれ？こんにちは、クリンの木マロンです。マロンちゃん、えぇ、嬉しい嬉しい。久しぶりじゃない？久しぶりにマロン星からやってきました。やばい、うそ。アイドル、アイドル、日本一、日本一、日本一、ありがとう。いいな、いいな。あ、僕いるな。ありがとう。でもなんかね、うん、やだ、はあ、ほうほうほう、お、うん、あ、みんなマロンちゃんのファンだね、やっぱり。マロンちゃん、マロンちゃん、マロンちゃん、かわいいですね。やっぱさ、あいのって楽しいね。楽しい。うん、今日ね、ハロウィンショーだからいっぱいね。そうなの、ほらかぼちゃんのお化けのやつがあるんです。クッションもクッションもだし、すごいね、これ面白くない？何やってんの？イエイイエイ。面白いね、もうね、うん、一気になんか来たね。一気に何が？まだ来てないよ、まだ来てないよ。え、見て来ちゃったでしょ。来ちゃった？嘘。来ちゃったよね。そらちゃんやばかな？やだー。私数学頑張ろう。え、どうしたの？どうしたの？まだ帰ってないよ。どうしたの？どうしたの？早く頼んで。もはやもうやりたい。やりたいと。やだー。こっちどうしたの？こっち見ない。分かった、見ない、分かった、見ない。絶対見ない、絶対見ない。あ、マロンちゃん、マロンちゃん。なんかいるんだけど。ね、なんかいる。みんな、一回座ろう。落ち着こうよ。さあ、叩いてみたらいいんじゃない？大丈夫？叩いてみたら変わるかもよ。え？
ちょっと見ないでよ。分かった、じゃあ見ないで。分かった、分かった。見ないで。じゃあ見ないでいいよ、見ないで。ねえ、誰か見てよ。どっちだよ。誰か見て。どっちだよ。ない。どっちだよ。やだ。見てあげる。どうしたの？え、最近なんかさ、楽しいことあったの？最近は、やっぱ、やっぱ男性と飲むことかですかね。え、あ、ミッピーもしかしてお姉なの？やったお姉じゃないでしょ。言っちゃいけないもんね。お姉とか言っちゃいけないし、シークレットやっぱりもんね。そうそう、うん、女の子女の子危ない。そう、ちょっと顔変わった。顔変わったの？ミッピーここちょっと削ってみて。ねえねえ、牛タンゲームしたい。牛タンゲーム、牛タンゲームしよう。そんな時間なの？牛タンゲームしようね。だってまだ38分まで時間。よかった。じゃあミッピー、じゃあお姉のまま牛タンゲームするか。36分空いてる。あ、36分空いてる。あ、空いてるって。何かコメントありましたらよろしくお願いします。38分から牛タンゲームしようよ。オッケー。で、38分から男の子になるよ。あ、そうか。でもさ、なんかさ、牛タンゲームさ、分かんない人いるよね。牛タンゲームほら教えてって言ってるからやろうやろうよ。でもおーちゃんって多分分かんないよね。分かる。スクショタイム2分間、2分間のスクショタイム。結構長くない？まだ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 。あ、じゃあ書いてください。スクショタイムって36分。うん。え、どうしようね、共同作業しない？あ、でもみんな牛タンゲーム、うん、イエーイ。あ、じゃあ牛タンゲームしながら言う瞬間にスクショタイムですよ。うわ、事故でしょ絶対。だなんとか牛ってとこに、うん、空から始まる牛タンゲーム、イエーイ。かっこスクショタイム、イエーイ、イエーイ。せーの、牛タン、牛タン、牛。あ、待って、ちょっと待って、グダグダさ。一回さ、タンの時は喋っちゃダメなんだよ。じゃあ一回スクショタイム。もうそれから始まる。あ、いいけど。牛タンゲ。じゃあもうスクショタイムしよう。じゃあ10秒いくよ。いいよ。スクショタイム。よーい。と、あれなかった。静か？いいよ、静かになろう。10秒。10、9、8、7、6、5、4、3、2、1。はい、一人ずつ。あ、一人ずつのスクショ。まあちょっとかわいい、かわいいの。じゃあ5分間、5分間じゃない、長っ。5分間ね、いきますよ。5分間、5秒、5、はい、撮ってて、みんな3、2、1。なんかどっかに切ない。はい、どうぞ。はい、はい、いきます。せーの、1、2、3、4、5。さあ、3、1、2、3、4、5。次、まちゃん、1飛んできた、4、5。はい、ミッピー、1、2、3、4、5。リジュ、やばいよ。1、2、3、4、5。イエーイ、38分までまだあるみたいですよ。じゃあやるか、牛タンゲームちゃんとやる。今度から始まる牛タンゲーム、イエーイ。牛、牛、え、違くない？牛、牛。ねえ、早いんだってば、終わんのが。でもじゃあ3人でやろう。ルール忘れたら早いな。ゲータン、ゲータン。もうダメじゃん。もう一回先生、ダメじゃん。ゲー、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 牛、牛、牛、牛。ああ、やっと終わった。何この時間。はい、冷め冷めで発表、男になる。よし、マジで、マジ、どうしよう。あ、ごめんな、みんな、マジで前さしちゃって、本当ごめんな。え、今日どうしたの？え、俺、うん、なんか結構、うん、あの、え、俺なんかね、うん、腰が痛くて。わかるわそれ。サッカーのやりすぎ。あ、やっぱサッカー来るよね。部活引退してからも、うん、あの結構あのサッカーやってっから。めっちゃわかるそれ。本当に。俺野球だわ。どうやってもいいよな。どうしたんだよ。そらを。そらを。いや、ちょっとバイト疲れちゃって。いや、あるあるだよな。マジバイトしてる？バイトしてる。あ、俺もバイトしてる。え、サイダだろ、どうしてサイダだろ？みんな。違う違う違う。俺はねカレー屋。カレー、あ、ココイチ？カレー屋でて、うん、あのここに、俺サイズ、ここに、ここにでやってる。あ、サイゼ、サイゼ、まあ、サイゼ、サイゼとコンビニの掛け持ち？あ、うわ、こめっちゃ稼ぎたがるやん、こいつ。めっちゃ行けてるんだ。もうな、どうしたん今日は？私？私じゃないよ。俺？俺？俺、うん、今日はちょっともう朝起きれなかった。マジ？朝起きて辛いよな。学校何分に来たんだよ？
え、もう、うん、給食あ、やっぱり今日来ないと思ったんだよな、やっぱ大丈夫、ミサオえミサオどうしたのそうなんかタバコにハマっちゃってさまあ、なんとも言えない22歳だもんな、ミサオはな22歳の留年かな、やっぱねえねえねえ、何の曲聞いてる最近、うん、俺最近あれにハマってんだよ ね、まあ、今更って思うけど、うん、マジあの妖怪体操あれめっちゃいいよ、マジウケるな、あれマジウケる、わかる、やっかい王道、やばいよな、王道グリーンじゃね、いやグリーンはいいよな、共感できるってことあるしな、でも最近ね、俺ね、やっぱモーニング娘。ハマってんだよ、かわいいよ、かわいいだろ、え、キヨキ好きじゃなかったっけ、好き、もうめっちゃ好き、やっぱいいよな、やっぱリーズ大好き、モーニングかわいいよな、俺もハマってるアイドルなんだ、何何、時間来ちゃった、続いて、あ、もう終わりじゃない、はい、続いて、あ、もう終わりじゃない、40分ってことは、おー、終わっちゃった、ねえ、ちょっとどうだった、え、楽しかった、何、楽しかった、じゃあ皆さんどうだったんよね、桜エビヤンキース、ヤンキースあっちがりになる、え、もう、また、あ、でも面白かった、面白かった、ね、よかった、お疲れ様です、ありがとうございます、ありがとうございますありがとうございます、ね、あ、でもよかった、途中どうなることかとちょっと思ってたね、ごめんなさいね、またやりたいね、やめやろ、ということで、はい、じゃあ以上、ゆかいでふな台本作りのコーナーでした、イエーイ、これは、これは、これは、お、これはチクライビーズのゆかいでふなショールーム第43回、あっという間にエンディングでーす、カルタできなかったね、本当だね、もう本当に次回やろ、そうね、もう本当に次回やろ、ということで、セクレイビズから告知があります、そうだね、はいはいそこかい、そう、早かったね、え、楽しかったのかな、みんなやっぱり、あ、じゃあ明日、先の方から行きますね、そうですね、はい、で、そうだね、はい、10月5日木曜日、秋葉カルチャーズ定期公演が行われます、明日ですね、明日、はい、秋葉カルチャーズ劇場でやるので、ぜひ来ていただけたらと思います、楽しみ、お仕事帰りに当日券もあるので、ぜひ回ります、お願いします、それで、あの写真撮れるところも曲も1曲だけあるので、動画も OK です、そうね、皆さんぜひ待ってます、待ってます、楽しみ、あ、7時からです、はい、はい、特典会もあります、次10月14日土曜日、ジュースワンマンライブ、テンスワンマンライブがあります、一部はあなた星、村星、二部が JK サタデーナイト止まらない成長オスグッドですね、はい、はい、会場は渋谷デュオミュージックエクスチェンジさんで行います、イエーイ、チケット一般発売中で、ここかな、こっち、こっちで、こっち、押すとオレンジですね、こっちと、はい、オレンジ押してください、チケット待ってますので、待ってます、楽しみに、生誕なんで、生誕の曲も、はい、やるかもしれない、いや、まだわかんないよ、わかんないね、ということで、待ってまーす、待ってまーす、じゃあね、終わりかな、はい、以上となってます、はい、以上です、ということで、お、そう、なんと2000人見てくださいね、ありがとう、ありがとう、ありがとう、じゃあちょっと最後にもう一回ワンマンライブあるので、ぜひ来てください、はい、こっちです、お願いします、はい、ということで、ここからはショールームからのお知らせです、はい、ショールームアプリをインストールしてると皆さんにお知らせが届きます、パソコンでログインしてる方もアプリのログインを忘れなく、忘れなくはい、じゃあ最終ランキングトップ5を確認したいと思います、見たい見たい、はい、でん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 、第5位エビナグさん、ありがとうございます、ありがとうございます、第4位猫のさらさん、ありがとうございます、第3位あマロンちゃんしゅき、違うよね、え、マロンちゃん、マロンじゃない、マロンちゃん、ありがとうございます、ありがとうございます、第2位さっさ、さっさ、ちょっと長かった、ごめんね、さっささんありがとうございます、長かった、第1位ひーろまるさん、はい、ありがとうございます、嬉しい、うん、はい、というわけで、桜井ビーズの愉快でふなショールーム第43回終わりです、終わり、ということで、この番組はこの後楽屋で行われる反省会の様子もオンエアされるので、うん、ぜひチェックしてください、お願いします、私たちにね、反省会で伝えたいことがあったらどんどんコメントをしてください、はい、よろしくお願いします、お願いします、はい、そして大切なお知らせです、次回の放送日は、10月18日の水曜日夜19時からです、はい、もうワンマンが終わってますね、そう、ということで、また次の日が定期公演となってますね、うん、はい、じゃあ今日はどうでしたか、
てかね、正直ね、もういい加減カルタやりたいんです。本当にやりたい。もう決めてんのにさ、でもあれだよ、次回はワンマンのさ、映像が流れるやつだからさ、うん、あ、そうだ、あ、本当だね。でもそう、カルタを、あのカルタをやってるんですよ、実はね。知らない人もいるかもな、うん、だから、そうだよ、あの今、ドッキーで止まって、キーやってないよ。そう、キーからだね、そう、だからまだあゆめおかしかやってないから、あゆめおかそろそろ、やばい、ね、やろう、出したい、頑張ろう、ね、結局和音まで行かないよ。ほんとほんと、ほらコメントでもカルタ忘れてた、忘れちゃったの。3年かかるんだ、だって3年、3年間やんなきゃだよ。そうだね、やろう、頑張ってね、うん、ということで、はい、ではこれからの、あ、次の反省会もぜひ見てください。はい、以上、私たち